よろしくお願いします。いや、素晴らしい映画ですね。素晴らしい映画ですね。それでは、まず一言ずついただいてもよろしいですか。はい、はい、あ、一言ずつ、はい、去年はあそこで見てる観客側だったんですけど、その時に来年はちょっと応募してみようかなっていう軽い気持ちで応募したら呼ばれたっていう幸せだなと思ってます。ありがとうございます。ありがとうございます。僕らも、すごく軽い気持ちで参加してしまったことに、本当前半の映画を見てちょっとだけ後悔してでもここに立ててなんかすごく嬉しいです。ありがとうございます。どうも、夫と同じ気持ちなんですけれども、偶然知り合った監督の藤田監督なんですけれども、そこから仲良くさせてもらって、でなんか3人で1つの作品ができたんですけど、全部オンライン上で作ったので、それもすごくいい経験になったなと思って、はい、私としてはすごくいい経験になりました。ありがとうございます。ご友人ということで、もともとの知り合いです、はい、普段カフェ店員をされていると伺ったんですけれど、はい、このような映画に関わってみたいとかいう思いがもともとあったという認識で。ご紹介ありがとうございます。広島の白島北町というところでコーヒー屋をやっております。カフェ店員というか、オーナーではあるんですけど、夫婦2人で、コーヒー屋をやっておりますね。エチオピア産のコーヒー豆と、プラントベースと、グルテンフリーのお菓子のみを置いて、スイーツのみを置いて、あと妻が焼いておりますね。コーヒーを焼いて妻がスイーツを焼いております。新白島駅から徒歩2分圏内のところGoogle マップでミニンと検索していただければすぐに出てくると思います。質問なんです。はい、そうですけど、もともと映画はしようっていうふうにはやってなかったんですけど、でも動画作ったりとかはすごく大好きなので、はい、ぜひ監督の、はい、協力したいと思ってやりました。じゃあそういう経緯で抜擢されたという。たまたまチェン君と、チェン君とたまたま、たまたまご飯を食べてて、応募しようかって言って、その1ヶ月後ぐらいできました。はい、かなり軽い感じで、すごい軽い感じで。ありがとうございます。私からじゃあお一つ伺いたいんですけど、この作品をまず聞いた時にタイトルが結構衝撃的だったなっていうのが私の中にあったんですけど、タバコとかケーキとかそういうのを思いついたきっかけというか、なんでタバコとかケーキなのかなというちょっとお伺いしたいですね。なんかそれは、彼女役、彼女役の優香も、観客の見てる方にも違和感を気づいてほしかったので、普段実際に口にしない吸わないものをワードに選ぶっていうので、4つになったっていう感じです。絶対入れたかったワードとかがあった感じですかね。いや、でもなんか好きは入れようと思ってました。あ、なるほど。恥ずかしいなっていうところで。映画の中と違うのは、好きは毎日言ってます。ちょっとありがとうございます。言い慣れてる感が出ちゃったかなってそこはすいませんでした。作品からもすごく連携、会話の形式の映画だったと思うんですけど、普段のこう掛け合いが難しい中でのすごく伝わっ普段の中の良さというか伝わってきた、すごく作品だったなと私も感じてます。ぜひコーヒー屋さんにも行ってみてください。よろしくお願いします。ニニです、はい、ニニ、はい、よろしくお願いします。普段の姿が見られるということで。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。じゃあ何か言って、もう宣伝とかもう一回大丈夫ですか。ちょっと宣伝してもいいんじゃないですか。
YouTube もやっておりますここ1週間であの登録者数が3倍に増えまして、あの年内に1000人を目指しております。今800人くらいですね。あのコーヒーや夫婦と検索していただければ、あのこういうシルエットが出てきますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。あとちょっと僕今カードゲーム考えてて、あの全米が泣いたゲームっていう、あのカードを並べてあの映画のキャッチコピーを作るっていう、あのカードゲーム今あのクラウドファンディングで来年やろうと思ってます。なるほど、映画の、はい、もしよかったら、はい、ありがとうございます。じゃあ、 あの皆さん、あのお願いします。じゃ以上で、あの元々いただいて、とても私の中で印象的な作品だったので、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。